日程第14、西岸第4号、伊豆市自然環境と再生可能エネルギー発電事業との調和に関する条例に罰則や安全に関する条項等の新規追加に関する請願書を議題といたします。法案については総務経済委員会に審査を付託してありましたので、審査の経過と結果について委員長の報告を求めます。請願第4号について総務経済委員会委員長杉山武史議員。ただいま議長から報告を求められました請願第4号、伊豆市自然環境と再生エネルギー発電事業との調和に関する条例に罰則や安全に関する条項等の新規追加に関する請願書について、審査の経過と結果についてご報告を申し上げます。はじめに、紹介議員である西島信也議員に本請願の提案趣旨について求め、請願者からは申し入れによる意見陳述がありました。紹介議員意見陳述に対する質疑では、請願書の中の請願の趣旨についての事実関係の確認が行われました。審査の中では、請願第一項目については、条例法を超えた条例は作ることができないとの意見がありました。請願第二項目については、市の指導力強化の観点から進めるべきとの意見がありました。請願第三項目につきましては、安全基準や災害対策基準については、技術的基準なので国が基準を制定すべきとの意見がありました。委員間討議では、請願3項目のうち、請願第2項目を一部採択すべきとの意見があり、反対討論1名、賛成討論1名があり、採決の結果、賛成多数で一部採択とすべきものと決しました。請願第4号につきましては、会議則第143号第2項の規定により、請願結果を市長に送付すること及び、その処理の結果及び結果の報告を請求することを適当と認めることにしました。これで委員長報告を終わります。